ごい、やっぱり木が倒れてる、いっぱい。こんなんなかったもん。おうちゃん、下通ろう。通ろうと。はい、大丈夫、大丈夫。行ってください。こっちの方が、はい。早く行って。ねえ、こんなところで立ち止まるのやめて。虫いっぱい。早く行こう。この目まといなのかしら。目と前。おお。はい。ちょっと待って。わあ、小枝とかがいっぱいやわ。この橋渡っちゃいけないよ。すごいわ。もうすごい。足が隠れるぐらいになってる。すごい見えてたの。ここ渡っちゃいけない。向こうの。トトロ行くのもうこのシーズン最後かも。すごい。見てこれ。あれだけの後ってやっぱり大変なんよね。もうカラカラに乾くのに。から雨降るから。だからね。そのだっても乾け。ちょっと。台風の跡がすごいよ。みんないつもこんなんなんかしら。そっちじゃない。そっち違うね。そっち帰るね。
どっかで声しにね。上がろう。こっち行ったら曲がるの。こっち行ったから取る。今人の気配ないな。ちょっと、もうちょっと、もうちょっと。ママ大丈夫か、先行って。で、早く行って。よし、降りてきた。よし、上がってきた。降りてきたんじゃ。眺め坂に誰も行ってんの。あ、いた。それなりにさ、滑るんよ。はい、行こう。あそこで休憩した。はい、行く行く。ほら。そこはいつか登っていくけど、今日は登らない。ね。秋になって、涼しい時に登っていこう、そこはね。こっちこっち。こっちだよ。こっち。今日は登らないねん、そこは。行かないの、こっち行くの。こっちこっち。行こう。行こう。
広場がこんな状態やで。誰も行ってないよ。